皆さんこんにちは。ユーラシア大陸最西端の国ポルトガル、大航海時代の栄光と遺産を今に伝える歴史に満ちたこの国は穏やかな時間が流れていて、多くの人に愛されるゆえんとなっています。今回はそんなポルトガルの中でも僕が選んだ一押しスポット、絶景の街や世界遺産を含め車でぐるりと一周します。ベストシーズンのポルトガル、ぜひ最後までご覧ください。ドーハからリスボンまではカタール航空の直行便でおよそ8時間のフライトです。やがて眼下に大波を押し寄せるポルトガルの海岸線が見えてきました。今宿に到着しました。まさにブドウ畑の真ん中ですね。この日のお宿はワイナリーの中にあるコテージ。やや狭いですが一人で寝るには十分です。おいこらこら、勝手に取っちゃいかんよ。もう食べれるんだよ。むっちゃ美味しい。これマスカット。夕食はワイナリーに併設されているレストランで、そこで採れたワインとともにいただきます。豪華。いや美味しかったですね。シーフード、こんなワイナリーの真ん中であんなシーフードが食べれるなんて思いませんでした。朝食についているブドウはもしかして今日はローマ帝国の要塞都市エボラを通り、天空の町モンサントまで一気に北上します。ヨーロッパはこの間のトルコもそうでしたけど、この水道橋ってすごい発達してるんですね。やっぱり水は大切なんだ。タイルだな。装飾が大変綺麗なサンフランシスコ教会ですが、実はここを有名にしているのはその付属の礼拝堂として建てられたチャペル・オブ・ボーンズ、人骨堂なのです。ちょっと興味があるので覗いてみましょう。こ
の中で礼拝をしていた修道士たちは一体何を祈っていたのでしょうか。それにしても黄色と白の壁のデザイン、なんか落ち着きますよね。これコルクでできてんだ。あら、これ去年トルコに行った時、トルコで買ったのは違うな、イタリアか、チンクエテーレで買ったんだ。エボラ周辺はコルクの一大産地で、お土産物屋さんにもコルク製品が所狭しと並べられています。壁が一部崩落してるお家がありますよ。石とかレンガとか。このエボラ郊外の巨石群は新石器時代に作られ、なんとイギリスのストーンヘンジよりも2000年も古いんだそうです。まさにポルトガルのストーンヘンジがここにありますけれど、車は3台しか止まってなかったので、かなりマイナーな観光地なんだと思いますけど、かなりダートな道を走ってきましたから、結構ここ来るの辛かったです。新石器時代に天文学、こいつも UFO の仕業でしょうか。これがコルク菓子のどんぐりか。さあ一路モンサントに向かって車を走らせましょう。天空の村モンサントが見えてきました。早くも岩と一体化したお家が見えますね。Yeah. All occupied. Portuguese people and Canada. Oh, Canada. Wow. 今夜のお宿は村のふもとに立つ伝統的な石造りのコテージです。
宿で提供されるお水は山から染み出た天然ミネラルウォーターで、柔らかな喉越しでとっても飲みやすいです。いや、静かでむちゃくちゃいいですね。これ落ち着きます。でもこの山なんか凛々しいですね。この山の岩肌というか、岩もなんかツヤツヤしてます。もう麓の方じゃ日が暮れてますけど、いやー、すごい景色だなこれ。あの岩が家にめり込んでるというか、岩を迂回して家を作ったって感じですかね。うわ、むちゃ来た。レストランの壁もまさに天然の岩ですね。ゆっくりしてたら辺りは真っ暗になっちゃいました。今日は小雨が降る中、今宿を出発しました。これはローマ時代の古い街道というか古い道だそうです。なるほど、これは確かにローマ時代の道って感じしますね。石畳で昔はいろんな人がここを行き来してたんでしょうね。今では誰も通る人はいません。あの宿の宿泊客ぐらいでしょうか。日本人はほとんど来ないって言ってましたね。
不思議ですね。ユーカリみたいなね、水分が少ないところで育つ木が生えているのに、一方苔蒸してますよね。これはどういうことかな。湿気がないとね、苔なんて生えないだろうけど。おお、ここが正式な村の入り口ですね。わお。ここ見てください。これ岩がお家のど真ん中にあります。いや、こんな家住んでみたいですね。宿もそうだったけど、この壁に使われてるのはなんか花崗岩っぽいな。モンサント。いや、なんかここに来ると人生観が少し変わった気がします。それでは次の目的地に向かって今日はロングドライブです。宿のおばさんが言ってましたけど、これコルクの木なんですけど、ちょうど幹のところ皮全部取られて、あそこまで、あそこのところまで皮が取られてますけど、これコルク植えてから35年で初めて最初の皮が取れるらしいんです。でもその最初の皮は使い物にならないらしく、またさらに10年置いて取る。それが最初に商品化できる皮のハーベストなそうです。もうすごい気の長くなるような、それから10年おきに皮を取るそうなんですけど、でも僕ちょっと聞いたんですよ。実はこの木ってその外側を丸々一周こういう風に取っちゃうと基本的に枯れちゃうんですよ、木は。でもコルクは枯れないからどうしてだって聞いたら、なんかコルクが多分唯一の植物じゃないかって言ってましたね。理由は定かじゃない、またちょっと調べますけど、だからすごい特殊だそうです。で取ったすぐの時はなんか赤いらしいんですけど、これとか結構もう10年近いのかな、なんか黒くなってそろそろ取り頃です。だからか、なんかコルクの皮を剥いだところによく番号が書いてあるんですよ。あれって皮を剥いだ時の年代が書いてあるのかな。ちょっとそれも定かではないので分かりませんけど、でも全てね数字が打ってありました。そういえば今日は一部スペイン領を通って南下していきます。すごい川になんか橋がかかってますけど、なんかこの川の水真っ黒だよ。EU 圏内は人や車は自由に移動できるんですが、僕の Wi-Fi はポルトガルで契約していたのでスペイン領内で途切れてしまい、ナビが使えなくなってしまって結構焦りました。
ルトガルに戻ってきたら大雨で、なんかだんだんやばい感じになってきました。おいおい、大丈夫か。今日は雨も降ってるし、途中のスーパーで美味しそうなものでも買って宿に向かいましょう。おじさんの左手は刃物で切らないようにするガードかな。今夜はここで雨をしのぎましょう。このイベリコ豚の生ハム、一番高いやつ買っちゃいました。これはまあ既製品のねパエリアですけど、既製品にしても美味しい。電線に鳥が巣を作ってますね。結構大きな鳥だな。ここはコルクの集積場ですね。雨も上がったので、今日はベナジル洞窟でカヌー、そしてサンビセンテ岬を回ってシーネスに向かいます。天気良かったらカヤックで行きたかったんですけどね、ちょっとさすがに今日は天気悪いな。しかしこの海藻なんじゃこれ。化石かな。貝の化石がいっぱいありますね。なんかこの赤土を見るとオーストラリアを思い出すな。この海の感じといい。何があるのかな。ここまでカヤックで来ようとしてたんですけど、はい、今日は無理ですね。一歩間違えたら落ちそうです。実は僕が立ってたところの足元、完全にえぐれてました。この辺穴ぼこだらけですね。多分この地面の下は全部海が侵食してきてるんですね。なんちゅう景色。
か世界の果てまで来たって感じしますよね。でもこの岬は最南端でもなく最西端でもない、なんて表現したらいいんでしょうかね。ポルトガルの一つの岬です。まずはビールかな。これはカラマリとタコのカルパッチョかな。今日はリスボン方向に戻りますが、リスボンを通り越してロッカ岬まで行きます。ここはユーラシア大陸の最西端の岬ということで、昔よくこの海の向こうに向かって動き出しましたよね。何かあるとは思えないけど、ロマンをかきたてられて海の向こうに漕ぎ出した人だけが勝ち取ったんでしょうね。いやー、シーフード屋さん美味しかったですね。あれはポルトガルに来て初めてあんな美味しいシーフードを食べました。これはね、ぜひともおすすめです。
おお、冷た。今日はシントラを観光して一路ポルトへ向かいます。シントラの街に来ましたけど、ここはリスボンから鉄道かなんかで来れるんですかね。ちらほら日本の方もなんかおられるみたいです。これではいただきます。パリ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 で中トロトロ。たまたま入ったナタ屋さん、なんと口コミ評価では最高ランクでした。なんじゃこりゃ。昼間からすいません。いただきます。たまらん。同じタコを食べる国民としては嬉しいですね。これはポートワインのリキュールがチョコレートの中に入ったものらしいです。ちょっといただいてみます。甘くて美味しいです。ポートワインこのまま食べちゃう。大人の味。イベリコ豚の生ハム。
コルクですね。今夜の宿はコーヒー屋さんが経営しているちょっとおしゃれなお部屋です。暗い夜にひときわ目立つこのお店はポルトガルの名物料理の一つ、バカリャウのコロッケ屋さんでした。でも僕はポルトガルに来たらやっぱりこれでしょう。うまい。裏通りにはポルトワインのセラーが立ち並んでいます。ポルトワインを試飲しながらファドのショーを楽しみに行きましょう。いい感じでポルトワインも回ってポルトの夜が更けていきます。バタリア修道院にやってきました。世界遺産ということでちょっと来てみたんですけど、中どんなでしょうね。行ってみましょう。なんか清楚な感じがする修道院ですね。
リスボンに戻ってきました。リスボンではちょっと変わったところに泊まりました。これは水上のボートです。ナタの発祥の地ジェロニモス修道院。でも修道院には目もくれず元祖ナタの店に直行です。リスボンの元祖ナタの店、ここに来ました。ちょっとシントロで食べたので食べ比べです。いや、さすが老舗、美味しかったですね。でも生地のパリパリ感というのがちょっと硬かったかなって思うので、僕的にはシントラに軍配かなって感じでした。でも美味しかったです。なんか美味しそうなものないかなと思ってついつい来ちゃうんですけど、この市場、ここは結構大きそうですよ。異色の旅が始まりましたけど、今回は午前にしてます。リスボンといえばやっぱりこれケーブルカーですよね。今回はビカのケーブルカー、これ一番有名で大人気のケーブルカー路線なんだそうです。街歩きをしていてふらっと入った老舗カフェ。ナタはまあまあでした。なんじゃあの鉄骨の建築物は。古い街並みに似つかわしくないと思うけど、このサンタジュスタのリフトもまたリスボンの急勾配を登るために建設されたそうです。その外観を形取る鉄骨がパリのエッフェル塔に似ていることから、エッフェルが設計したと多くの人が思い込んでいるようです。
リスボンのメトロおしゃれですね。座席がコルクですよ。これはイワシの缶詰屋さんなんですけど、なんか生まれ年の缶詰なんか作られたらついつい買っちゃいますよね。サンジョルジェ城からは市内が一望できると聞いてやってきました。この階段の石すごいな。全部化石や。この辺りはアルファマ地区といってリスボンでも古い町並みが残っている下町的な場所です。狭い道路に差し掛かると複線のトラムも互いに線路を交わらせてかわしていきます。イワシ漁の解禁日近くに行われるイワシ祭りもこの辺りが中心らしいですよ。今度はその時期に来てみたいです。さあ旅もいよいよ終わり。ポルトガルでとる最後の食事はやっぱりこれでしょう。いかがだったでしょうか。ポルトガル一周車旅。リスボン、ポルトは王道ですが、地方の都市もどこかホッとする雰囲気を持っており、いつしか馴染んでしまいそうになります。皆さんもぜひ旅行されてみてください。それでは最後までご視聴ありがとうございました。また次の旅でお会いしましょう。さようなら。オブリガード。